江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、掲示板からのご紹介でございます。警告民、警告映画と日本映画の興行収入を比べてみた。はい、こちらね、画像があるんですけども見ていきたいと思います。こちらでございます。ポン。はい、じゃあね、ちょっと上から見ていきたいと思いますね。こんな感じなんですよね。マリオ、この前のですか。スーパーマリオブラザーズがぶっちぎりなんですよね。鬼滅よりアメリカで大受けなのかな。まあ日本でももう公開されてますけど、ぶっちぎりなんですよね。これちょっとね、本当かなって思うんですけど、まあ、鬼滅はあれですね。まあ大体こんなもんですね。合ってますね。まあこんな感じでね、ずーっと来て、で、なんと6位にですね、こう、警告さんがいるわけですよ。パラサイト。はい。スズメの戸締まりより、あれですね、興行収入低いんですね。あんだけパラサイト、パラサイト言っておきながら。はい。まあ、こんな感じらしいんです。バトルオーシャン、19位に警告ですね。あと24、20。まあ、警告映画と日本映画の比較ということで、まあこんな感じでですね、まあランクが変わってる、まあなってるんですけども、こちらに対して、警告さんのスレ主の書き込み見ていきたいと思います。経日興行収入比較だそうだが、警告のアウトプットとして最大だったパラサイトより上のものが5つもあるね。汗。警告がいくら輸出をたくさんしても日本の内需市場効果には勝てないということか。はい、ということでね、じゃあですね、こちらに対して警告の反応を見ていきたいと思います。はい、まああんまり警告さんには正直言って興味なかったんですけども、別にお前らが6位だろうが知ったことじゃないんですけども、私はそれよりもマリオがこんなに見られてんだということにびっくりしましたけど。はい、じゃあですね、一人目いきたいと思います。こちら、アニメの方は内需じゃなくても世界的に有名な国だから全世界的なファン層がとてつもないと思う。パラサイトが世界征服受賞式総なめで無条件愛国主義がとてつもなかったのに、日本アニメに普通にボロ負けだね。人口からして2倍差じゃないか。アニメの売り上げは C 国がものすごく高いです。内需効果はわからない。警告は新しい映画が出てくれば映画館に殺到するけど、日本人たちは映画館にそんなに行かないから。アニメやゲームの IP は事実上独占だから日本が優勢になるしかない。でもアニメやゲームってこれ普通に実写もあったでしょ。実写もありますか。ってことはあれだよね、実写よりアニメの方が儲かるってこと。儲かるっていうか、お客さんいっぱい来るってことね。スリラー映画など各ジャンルに対しては他の国でも自国の映画を見ればいいだろうという感じで自国映画がうまくいくけど、アニメは日本が独占だから他の国でも日本の映画見なくちゃとなるから輸入差が超えられない壁である。はい、ということでね、それではですね、チャットの反応いきたいと思います。はい、それではですね、上の方からいきましょう。だから比べるなって、かっこ笑い。だから、ちゃんと正当に金払えって。そんな比較するが悲しむだけだぞ。ああ、やっぱマリオ。マリオはアメリカだろ。だから、さあ、自ら立ち直れんくなること祈めと、けって言ってんじゃん。圧倒的じゃないか。アメさんの分だろ、寝のぼりこで最高ってなっててさ。また比べたのか。日本と比べるな、すぐ愛号ってなるだろ。パラサイトあんな大騒ぎしてたのに、わら。
僕ムンジェインですはないですか。日本映画ってアニメばっかりじゃん。まあアニメの実写版はとても見られたもんじゃないけど、わら。受賞が怪しいパラサイト。キヨシ投資星やなんてなかったいいね。あたしゃ感の良い子は嫌いだよ。やめときゃいいのにやめられないんだな。イカゲームね、うん、そうなんだよ。イカゲームないんだよ。イカゲームって映画じゃないからかな。確か。なんかあれネットフリックスかんがちょ。ねえ、ハリウッド版ドラゴンボールやセイントセイヤは？パラサイトは芸国内でも批判食らってるでしょ。ああ。勝てると思う方がおかしいからわっと厚かましいな。あれ、芸国さんトップ5にも入れないんですか？あれは問題提起の作品って評価なんでないの？マジで日本の映画を見ないでもらえます。イテウォンで須田かブンジェインですだかなんだかなかった。日本の内中スーパーマリオはそこまで流れ行ってないぞ。世界が見てるってことを分かれよ。アニメは子供が見に行くから親もついてくる。マリオはヨネさんの映画なんだけど、あれいつしか K コンテンツが日本を席巻したとか言ってホルホルしてたよね。どこが？さらに上にディズニーがあるんだろうからこんなの比べてもね。何をおっしゃってます。最近はウェブトゥーンがアニメになってホルホルしていたじゃない。パラサイトは世界に恥をさらしただけだろ。日本実写だと進撃とドラクエとデビルマンは最強だね、わら。はい、ということでね、それではですね、これで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価ぜひいか略したねはい、それではこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価ぜひぜひよろしくお願いします。それではまた。